はい、どうもむくみゆです。今回はメダロットガールズミッションのカブトバージョンをやりたいと思います。メダロットは、アニメが大好きでしたアニメをよく見ていて、まあゲームも結構そんな全部はやってないけど、なんかたまにあるんだけど、まあ、大体カブトバージョン、クワガタバージョンで分かれて、大体私はカブトバージョンを買うので、今回もカブトバージョンを買いました。今回はなんかガールズミッションっていうね、ちょっとなんか飛んでしまった。ガールズミッションなんで、なんか登場するキャラクターとかは基本女の子というまあ大体いつもはね、あの男の子なんだけど、でちょっとタッチしてみたら、あ、これはタッチをしていくタイプですね。 Y 切り替え、あ、そういうことか。追加コンテンツ、あ、選択できないね、何もだからか、タッチするとかじゃなくてストーリーしか選択ができないんだこれ。じゃあまあ早速ストーリーをやってみようかな。ということでスタート。決定でいいのかい。このゲームソフトに、まあ、いつもだいたいこういうのが出てくる。何ボイスとかって。私の名前は北条みのり、メダカ農業高校の1年生。最近ロボトルの楽しさに目覚めたばかりの新米メダロッターです。大会優勝を目指してただいま特訓中。みんなよろしくね。なんか意外と長かったねこれ何、これ選べるの。まあでも一人しか選べないけどね、今の段階だと。あれか、パートナーを選べるとか、わかんないけど。あれ選べるっていうかさ、なんだろうねこれね。まあわかんないね、やってみようよし頑張るぞ。アルテミスカップ、豪華現象、スキップできるよこれ。ちょっと早いね、一人の女子高生らへんで消えたシャルム、オーガの力の根源シャルム。オーガとアルテミスカップ、あ、女子高生のペア。記念すべき10回目。お母さんどんな顔するだろうね。お母さんもロボトルしてた。メタビー竹内純子って感じ、声はね。アニメだと確かメタビの声竹内純子さんだったから、いや永遠に私の中のイメージは竹内純子って何なのもうって。誰かいますか。なんでこんな、ロボトル部、このタイミング廃部寸前なのロボトル部、あんまり人気ないロボトル部よかった、メタビーがすごい喋ってくれるこら本当はいい子なんです、メタビー。
できればね、マーメイド型のメダロット欲しいけどね。私毎回マーメイド型のメタビを仲間に入れるんだけど、今回もいるのかなって感じ。お、メタビ照れちゃう。そうでもなかった。エントリーされちゃった。強いって聞いてたけど廃部寸前なんだ。メダの方が、メダのっていう学校なのかな、高校。すごいすさんちゃってるね。そうだよね。やるわよ。急に元気になった。無理ですよ、無理無理。俺とみのりは別に仲良くなんかねえよ。照れちゃって。ムキ？まだ1年経ってないんだ。たくさん練習しましょう。ということで強制的に部に入れられた。これあれだね、メダロットってさ、だいたいなんかね、話の流れが一緒なんだけど、なんだこれ。基本的な操作。さあ、行くわよ。ロボットでファイト。ロボットでファイト？あ、これ何？アクション的な感じなの？あれ、私なんかメダロットのゲームってなんかね、単性のバトルのイメージだったんだけど、3体ぐらいいてさ、単性のバトルのイメージだったら違うんだね、これね。全然前知識ないよ。てか体験版も出てたのにやってないからね。素早く動かすとダッシュ、ゆっくり動かすと歩き、ダッシュ。あ、意外と歩き、これね、あれなんだよね、 3DS のスティックでちょっと倒そうってちょっと難しいね。フェンスはジャンプ、 B でジャンプ。あ、これがダッシュで、これ歩きってことなのね。パーンってなったらダッシュしてんだ。これ何なの、周りの。あ、もうさ、フェンス越えろって、フェンス越えろって。はいはい、移動はもう大丈夫ね。攻撃、ロックオンしてるのはライフルで破壊できる。ライフルって何？ A で。後ろ、あ、ダメか。前向きながら後ろにジャンプとかできない。A で。おお。おお。次はガトリング？Y ボタンでガトリング。連射が可能。近づいて撃ってね。あ、ライフルあれ、メーター溜まないと撃てない系か。おおおおおお。メタビーといえばね、ガトリングと、あとミサイルでしょ、やっぱ。ボタン押しっぱなしでチャージゲージが溜まってからボタン離す。チャージゲージ溜まった、溜めといて移動はできる。発射、遅っ。飛んでくの遅くない？
あーメーターがねあったねあったね、技が出せなくなる、なんとなく理解したよ。お疲れ様。あれはなんか X とか A とかターゲットに書いてあったけど、それに対応した攻撃じゃないと壊せないのかな、もしかして。あ、敵が出てきた。ロボトル形式でやりましょう。別のメタビーと一緒に別のメダロットと戦うのよ。なんか文章がちょっと一瞬理解不能だったけど。危ないわ、ダッシュを使って避けてみてね。ダッシュでしか避けらんない。走行ゲージ。ああ、そうそう、頭をね破壊するとメダロットは倒れちゃうんだよね。ロボトルファイ、パーツは走行ゲージ。やるしかねえだろう。だってだってじゃねえよ。しゃあねえ。おう。なるほどな。じゃあまずミサイルを撃って、ガトリンクとライフ。行くわよ。回避ボタンとかがねないんだね。ミサイルを撃って、あ、結構遠いとあれだな。しかもこれ狙いを定められない感じ。あれ今貯めてたのに。あ、クラウト貯め直しか。おい、右腕破壊。ほらー、ボーンボーン。冷却中ですとか言われた。おい、ミサイル。これ結構あれだな、大変だねこれ。結構大変だよ。自動的にあれだね、頭一番最後に狙う感じになってた。いい、冷却中です。まあ、頭しかないから逃げてたねこいつ。ロボトルウィン、やった勝った、やった勝った。これ結構大変よ。敵が今めちゃめちゃ弱かったから良かったけど。大きい。ねえ、誰あなた。外国の人、綺麗だけど、うん、もっとよく見せてちょうだい。味方なのこの人。名前、貴様。おお、なんか手下的な人も女の人だ。なんかこれ名前変更とかないんだね。名乗らなくてもなんか出てたから大丈夫だよ。心が吸い込まれそうになっちゃった。そんなに、私ってそんなに変な子なのかな。変ではないか、普通じゃん。普通じゃん。なにこれ。メールがびっくりマークついてますけど、素敵訓練。戻る。セッティング。
あ、セッティングって何これ。男型タイプと、あ、女型タイプね。なるほどね。あ、これであれか、パーツをセッティングするので、これ。メダル強化。スキルを強化することができます。メダルポイントミッションってなーに。射撃、これカブトメダルだ。レベル1ってなってるわ。ブーブーとか言われてるけど、ポイントがないんだね。ショップ、オプション、何これ。いい、ハード、ノーマル、イージー選べる。ロボトル操作、簡単、普通、自動でコンボが。ああ、じゃあアクション苦手な人はこれイージーにイージーにできるね。まあいいや、とりあえず普通でいいです。ミッション、あ、これか。メダルポイントミッション、ロボトルタワー訓練ミッション、さっきのポイントがもらえるミッションか。敗北するとゼロになります。ロボトルタワー、メダロットの訓練ミッション、まずあれかな、訓練ミッションをする感じかな。メダショップが、ショップがパーツ購入、メダリア購入。わー、なんかダサいのこれ。よく見る、なんか雑魚で出てくるよ、よく。知らないな。これ一番上、鳥鳥か。あんま可愛いのがないね。メダリア、メダリア、パーツの装甲を強化する。へえ、パーツ売却。あとはメダアルバム、集めたメダルってことだね。こいつよく見るよ、メダロットのゲームで。雑魚でよく出てくる。さくらちゃん Z、 あ、あれか、買える、ショップで買えるパーツか。どんどぐーもよく見る。メタビー R、 回るのが遅い。やっぱメタビーだよね。バーディー、アニメは第1期が一番好きだったかな。バディリスト、バディリストにはバディになってくれたメダロッターたちが登録されている。バディとの友好度、なるほど。とりあえず今バディが1人しかいないと。お気に入り、お気に入りとかできる。バディなし、まあ、好きなメダロット使ってるやつをバーディーにすればいいのかな。まあ今1人しかいないから。あ、 X で次のロボトルへ。なるほど、メインストーリーは次のロボトルへで行くのかな。情報ってなんだ。ストーリーモード、大会前、
まあ、とりあえずおミッションのあの訓練ミッション訓練ミッションをやってみるか。二脚訓練、これさっきやったよね。でもなんか星がついてない。はい、あれなんか使うメダロットなんか違うかね。対戦メダロットチェック訓練だから、トロトロファイト訓練だからさっきとちょっと違うのかな。単発タイプの技、あ、はい、ライフルしかライフルしか装備してないよこれ。あ、でもこう3箇所ライフルがあるから、あの撃ちやすい、連続して撃ちやすいみたいな。あ、これ2発ずついけんのか。2脚、おりゃおりゃ、おー、なんか壊れた、おりゃ。これさ、攻撃攻撃避けるのがなんか、あ、走り回ってればいいわけ。ここ当たるけどね。機能停止しました。機能停止しましたね。訓練終了です。へえ。やったやった。これで何がもらえるんだ。ミッション成功。腰が埋まっただけですね。腰が埋まっただけですね。とりあえずこの訓練一通りちょっとやるか。シミュレーター、ロボトルファイ、ロボトルファイ。相手をプレッシャーかけるのに適してます。なるほど。射程がどれぐらいかもちょっとわかんないよね。ファイト。あ、ガトリングで。ほら。見て。遠い。いい。いい。これ避けんの、避けんのどうする。こういうことか。あ、違う違うの。ドン、当たってんのかなこれ。なんか避けるのがちょっと冷却中です。避けづらいね。ててあれかな、やっぱ攻撃に合わせて。攻撃に合わせてダッシュする感じ。ちょっと分かりづらい。何なんだお前は。そんな逃げてばっかりいないで。こっちに来たらどうなんだい。冷却中です。あ、こっちに向かってきたらすごい早めにボンすごい早めに入れるんだね、ダッシュをちょっと。しかもダッシュってちょっとしか持たないんだねこれね。ほい、ちょっと逃げすぎじゃないこの人。機能停止しました。あ、機能停止。訓練終了です。ロボトルウィン、やった勝った。
イエーイ。